皆さんこんにちは。 Speak Japanese Naturally Podcast のふみです。このチャンネルでは日本語や日本文化について紹介します。チャンネルメンバーシップもやっています。メンバーになっていただくと1日早くこのエピソードを聞けるのと、そのメンバーシップの上のレベルに入っていただくと週に1回特別なエピソードが聞けます。で、あとそれ以外に発音コースもやっています。で、その発音コースで発音チャレンジというのがあるんですけど、それに毎回参加してくれる人の発音は明らかに綺麗になっています。なのでこれは英語のコースなんですけど、発音を良くしたいと思う人はぜひ検討してみてください。さて、今日のテーマは電車が遅延した時のアナウンスを聞こうです。遅延というのは遅れるに延期の延と書いて遅れるという意味です。なんで電車が遅延するというのは電車が遅れるという意味です。で、日本の電車は時間通り来ることで有名だと思います。で、私も本当に日本の電車は時間通り来るって信じてるし、本当に1分2分遅れただけで電車遅れまして大変申し訳ございませんっていうアナウンスが入るぐらい本当に日本の電車って遅れないんですよね。ところがこの前の今日は月曜日なんですけど、金土って東京に行ったんです。そしたら土曜日に電車が運休して、運休っていうのは電車が走らないってことです。もう止まっちゃったんです。で、さらに日曜日に帰ってきたんですけど、日曜日にはもう遅延してたんですね。電車が遅れてました。でも私はもうどうしよう、帰れるのかなってすごい不安だったんです。で、本当に情報があまりなくて、どこで情報を見ていいかもわからなくて、だからこれは外国の人がいたと思うんですよ、いっぱい。すごく不安だったろうなと思って、今日はそれを勉強できるエピソードにしようと思いまして、電車のアナウンスとかを録音してきました。だから実際に電車が遅れてる時にどういうアナウンスが入るのか、でそこでどういう言葉が使われるのか、そういうあたりを勉強したいと思います。きっと何かの役に立つと思います。あとついでにその日本の大学の受験のシステムもちょっと知れると思うので楽しいと思います。ぜひ最後まで聞いてみてください。はい、ということでね、最初になぜ私は東京に行ったかなんですけど、息子の受験があったんです。今ですね、ちょうど2月は私立の受験のシーズンです。私立の大学と国公立の大学っていう、2種類大きく分けられるんですけど、国公立が国とか県とか市の大学ですね。で、それ以外のプライベートなものが、私立の大学、私大と言います。で、今私大入試のピークです。で、大学って大体もうほんと東京周辺にあります。あとは大阪とか京都とか、あっちの関西の中の都会、もしくはこっちの関東の中の都会にあるんですね。で、山梨にも大学はあるんですけど、本当に数えるほどしかありません。で、うちの息子は、国公立大学に行きたいんですが、私立の大学も4つ受けます。国公立大学落ちる可能性もあるので、落ちて浪人しなくていいように私立も受けます。浪人っていうのは、その高校3年生の時に受けた試験で受からなくって、1年間とか2年間とか勉強する人のことを浪人って言います。で、浪人したくない場合は私立も受けます。で、もちろん最初から私立に行きたいって受ける人もたくさんいます。とにかくですね、今が私立の私大の受験のピークです。で、山梨の場合はちょっと遠いんですね。
で、山梨の一番大きい駅が甲府駅っていうのがあります。で、この甲府駅から新宿まで行くのに特急で1時間半かかります。だからまあ新宿から近い大学だったら当日の朝、試験の日の朝に出てもまあ間に合うといえば間に合うんですけど、やっぱね心配なんですよ。大体全泊します。なぜならば、なんかこの2月って受験がある時に限って雪が降ったり地震が来たりするんですよ。で、雪が降ったり地震が起こると電車が止まったり遅れたりします。で、そうすると試験に間に合わないですよね。で、試験に間に合わなかったらまあ不合格になります。だからだいたい山梨から行く子は全泊します。全泊っていうのは前に泊まるって書いて、その何かある大事なことがある日の前の日から泊まることを全泊と言います。で、全泊して試験を受けます。なので今回、息子の大学の受験が土曜日だったんで、金曜の夜から全泊しました。で、金曜の夜6時ぐらいにホテルにチェックインしてご飯を食べに行きました。で、韓国料理を食べました。とっても美味しかったんです。で、まあいい気分でね、ちょっとビールとか飲んじゃって、私は。で、まあ息子もね、そこまでガチガチの緊張でもなく、うまいうまいって食べてました。で、私ふとちょっとメールを見たんです。そしたら、そのメールに、次の日の電車、試験が終わった後の電車が、特急が運休しますっていうメールが来てたんですよ。で、私はびっくりしました。確かにね、雪の予報が出てました。で、ただ私が心配してたのは、雪が降って会場に行けなくなる、雪が降って電車が遅れたりして会場に行けなくなるんじゃないかっていう心配はしてたんです。でもまさか山梨に帰る電車が止まるっていうのは想像してなかったんですね。で、ただ今日本ってすごい寒波が来ています。多分日本だけじゃないんだろうなと思うんですけど。で、すごい寒波が来てて、特に東北の方はもう青森とか大変なことになってます。もう雪がすごすぎて、で、除雪がもう全然追いつかなくて、除雪って雪をどかすことですけど、雪かきを自分でしますよね。で、雪の重みで家が潰れることがあるんです。だから屋根に積もった雪を下ろさなきゃいけないんですね。で、そういう雪かきをしている途中の事故がもうたくさん起きています。だから例えばそう、屋根から落ちることもあるし、あと屋根から落ちてきた雪が下に、雪かき中の人の上に落ちてきて、そのまま亡くなるというケースが本当に多数あります。で、今年は昨日までのニュースで40人もうそういう大雪関係で亡くなったということです。で、あと他にはさっき言ったように、その古い建物とかが雪の重みで潰れて亡くなるとか、そういう話もたくさんニュースになっています。で、そういうすごい雪が降ってるんですね。でも東京の辺はまだ雪が降ってなかったんです。山梨も降ってませんでした。ところがこの試験の日に限って雪が降って、そして雪が降る予報が出ていて、で、その甲府の雪の予報もそこまで強くはなかったんですけど、東京っていうか、新宿とかから甲府に来るまでの間に山があるんですね。で、山があって、トンネルもいっぱいあるんですけど、トンネルの合間とかってもう雪がそのまま降ってくるとこですよね。だからそういうところはもう山は雪がとにかくいっぱい降ります。だからだと思うんですけど、雪が降る前に運休を決めたんです。JR が。最近多いんです。ちょっと前までは雪が降ろうがとりあえず電車走らせて、
で、いよいよ最後、もう電車走れないってなってから運休しますってなってたんですね。結構ギリギリまで走らせてるイメージがあったんですけど、ここ2、3年、もうちょっと前かもしれませんからは、もうコロナになってからかな、もう大雪の予報が出てたりすると、最初からもうこの時間はこの区間運転しませんっていうふうに決めるようになりました。だから逆に言えばいいことではあるんです。電車が動くと日本の人は基本会社に行かなきゃって行くんですよね。だから電車が動いてる限り、たとえ帰れなくなりそうでも行くんです。行かないといけないんです。でも電車が止まるって決まれば、もう会社行けない。もう前の日のうちに決まってるから明日休みますとか、家でやりますとか、そういう調整ができるわけですよね。だから割と最近はもう前日の間に次の日の運休を決めることがよくあります。運休何度も言いますが、運休は運が運転の運で、休は休むですね。だからもう電車を走らせないっていうことです。でとにかくそんなニュースが飛び込んできて、私は本当にびっくりしました。もう帰れないじゃんってことが確定したんですね。で、特急が運休してたので、もしかしたら在来線は動いていたかもしれません。在来線っていうのは特急じゃないやつです。鈍行って言ったりもするんですけど、鈍行とは限らないんですけど、特急っていうのは長い区間を、一気に速く走る電車なんですけど、在来線っていうのはローカルなものです。だから例えば、新宿から高尾っていう場所まで、高尾山がある高尾なんですけど、高尾まで、ある路線が走って、高尾からはまた別の路線が今度甲府まで走るとか、そういう感じでいくつか乗り継いでいくんですね。それが在来線。だから在来線を乗り継げば帰れるかもしれないって思ったんですね。で、時間はかかっても私は構わなかったんですけど、ただもし途中で電車が止まったら最悪だなと思ったんです。在来線が止まっちゃったら。それ怖いなと思って、高尾とか行ったことなかったし、ホテルあるのかなって心配になったんですね。ホテルは絶対あるに違いないから、もしかしたら在来線に乗ってみればよかったのかもしれません。ただその辺の情報をどうやって調べたらいいかあんまりよく分かんなかったんですね。で、それよりはじゃあ新宿にもう一泊しようと決めて、新宿でホテルを取りました。で、次の日は息子の試験で、その時は本当にまだ全然雪の気配もなく、すごい寒かったんですけど、でも降ってない中、息子の大学まで送っていきました。で、そしたらね、すごい列ができてたんですね。その大学去年2万人以上その会場で受けたそうです。で、会場が確かね3つかそれぐらいある大学なんですね。だからその会場だけで2万人、すごい数ですよね。だから結構列ができてて、ゆっくり歩きながらその会場まで行った感じです。で、その間にちょっと雪がちらほら降り始めました。で、息子と門の前で、じゃあまたねって、頑張ってねって言って、私は駅の方に戻ってきて、実はそこで私の高校時代の友達の娘さんが同じ大学をその同じ校舎でなんと受けるっていうことが分かりまして、その友達と待ち合わせをしたんですね、私で。その友達が後から来たから、私最初スタバに行って待ってたんですけど、もう飲み終わらないうちに「着いた、娘送ってきたよ」って連絡が来て、でもうほんともうスタバ激混みで、別に送ってきた親だけじゃないんですけど、もう2人で座る席がなかったんですね。で、私じゃあちょっと別の場所行こうって言って、すぐ向かいにあったマックに行きました。で、マックで喋ったりしつつも、その後渋谷に行って、渋谷ではね、本当にいよいよ来たなっていう感じで雪が降ってました。ただその後試験が終わるのが4時10分で、渋谷からまた
会場の方に戻ってきた頃にはもう雪は止んでたんです。でその後も夜まで降らなかったんですね。でその後その彼女ん家の娘さんとかね、うちの息子と4人で新宿まで帰ってきて、彼女たちは自分の家へ、で私たちは新宿のホテルに行ったんですけど、その時も全然降ってなくて、夜も降ってなかったんですね。だから、これはちょっと電車走ったんじゃないのとかって思いました。もしかしたら山の方は雪がちょっと多かったかもしれないけど、それにしてもここまで降らないんだったら多分走ったんじゃないかなってやっぱちょっと思います。でももう前日のうちに運休するって決めてたから、もちろん走りませんでした。で、私は次の日の日曜日の10時半の電車を取ってたんですね。でそしたら次の日の朝、夫から電話が来て、ちょっともう早い電車で帰ってきた方がいいんじゃないっていう電話だったんですね。で確かに外を見るともうだんだん雪がどんどん降り始めてたんですよ。朝の6時に見た段階ではそこまで雪は降ってなかったんです。ちょっとなんか積もってたんですけど、その時点で雪はもうそんなに降ってなかったんですね。でも8時過ぎたあたりからまたなんか雪が強くなってきたんですよ。で夫にそう言われたんですけど、なんか疲れててあんま動きたくないなって思って、いや10時半に撮ってるからそれで帰るよとか言ったんですね。でも雪がどんどん強くなってきたんですよ。でこれやばいなと思って、その時点で電車を1本早いものに予約を取り直しました。でただもうその予約を取り直す時に遅延が発生していますみたいなことが書いてあったんですね。だからこれ本当に走るのかなって、走ってもまた山のあたりで止まるんじゃないかなとかすごい不安でした。とはいえね、早く帰りたかったから新宿駅に行って、そしたら本当にもう時間通りに出発したんですよ。すごい雪が降ってたんですけど。だから出発したんですけど、私はなんかこれはどうなんだろうと、ちゃんと着くのか着かないのか、その辺が正直何もわからないぞと思ってました。そのうちにある駅で、電車が止まりました。で今からそのアナウンスを流すので一緒に聞きましょう。で一応いくつか言葉を説明しておきます。まず、お茶の水っていうのは駅の名前です。でそれから、東京高尾間という言葉が出てきます。これよく使う言葉なんですけど、よく使う言葉というかよく使う表現で、東京は東京駅のことです。で高尾も駅の名前です。で東京高尾間、間は間という意味です。でこれは東京と高尾の間っていう意味になります。だから、東京高尾間じゃないとしたら、例えば、新宿甲府間って言ったら新宿と甲府の間、そんな感じで、駅名間で使います。で東京高尾間という言葉が出てきます。であと車両点検っていうのが、車両っていうのが電車の車両ですね。一台一台分かれているやつで、例えば12両 車両が12個ついていたら、12両編成っていうんですけど、その両っていうのが車両の両ですね。あれが車両です。で車両の点検って言ったら検査してるってことですね。であと運転を見合わせるっていう言葉は、運転を、やめるってことです。運転を止めるってことです。で運転を見合わせておりますっていうと、今運転を見合わせているなので今止まってますってことです。だからこれから動く可能性もあるのが運転を見合わせております。で運転を見合わせますって言ったら将来のことなのでもう運転しなくなっちゃうっていうことです。はい、じゃあちょっと聞いてみましょお茶の水駅におきまして、停車中の電車が車両点検を行っております。そのため、東京高尾間を走ります快速電車の各列車が現在各駅で運転を見合わせております。高尾駅までの間の各駅に電車の運転間隔が大変詰まった状態となっております。
お茶の水駅におきまして車両点検を行っております電車の影響で、現在中央線の快速電車各列車に停車をいたしております。ご不便ごかけいたしまして申し訳ございません。詳しい状況が分かりましたら放送にてお知らせをいたします。はい。ということで、今、そのお茶の水で止まっている電車、お茶の水で車両を点検している電車があるので、その後ろにいる電車、私たちの乗っている電車もそうでした。が全部遅れてますっていうことですね。で、運転を見合わせております。だから今一瞬運転を見合わせてたわけですね。はい。じゃあもう一回次の聞きますよ。繰り返しのご案内となりますが、先ほど10時2分ほどになりますが、お茶の水置に行きまして、現在車両点検を行っております電車がございます。そのため、東京高尾間の各列車で今後運転を見合わせていく列車がございます。そのため、各駅お乗り換え列車につきましては、急遽の行き先変更等、発車番線等が変更となる場合がございます。お乗り換えの際は恐れ入りますが、駅の案内放送等でご確認をお願いいたします。現在もお茶の水駅におきまして、車両点検を行っております影響で、東京高尾間を走ります中央線の快速電車の各列車につきまして、遅れや運転見合わせが発生いたします。なお、青梅線につきましては、東京方面から参ります直通電車におきまして大幅な遅れが見込まれます。立川駅始発の電車につきましては、駅の案内放送や案内掲示板等にてご確認をお願いいたします。はい。大幅な遅れというと、大きな遅れってことですね。で、なんか詳しいことは、駅の、案内放送などでご確認くださいって言ってたんですね。で、つまりそれは、駅に着いてみないとわからないってことなんですね。で、駅に着いたらまたその駅で放送してるから、こういう風なアナウンスがあるから、それを聞いてくださいっていうことです。結構きつくないですか？で、今、日本語でしか言わなかったんですね。英語でのフォローとか、英語以外の言語、もう何もなかったんです。だから、これは結構なかなかきつい状況だと思います。で、こういうことが起こると、さっき言ってたのが、行き先変更や発車番線の変更があることもございます。みたいなことを言ってました。行き先変更っていうのは、例えば、何々行きだったものをちょっとその手前の駅にするとかですね。で、発車番線の変更っていうのは、発車番線っていうのはホームのことです。例えば、2番ホームを発車する予定だったのが、2番ホームは別の電車がずっと止まってるから、4番線になりますとか、4番ホームが4番線ですね。そういう番線、ホームの番号が変更になる可能性もありますって言ってました。で、それを全部駅の案内放送で確認してくださいっていうことです。あと今のもので今後運転を見合わせていく列車がございますって言っていました。だから今後運転を取りやめる電車もありますってことですね。で、多分、私が乗っていた特急は、運転を見合わせてしまうと次に来るのが30分後とか、結構とんでもないことなんですけど、それ以外の電車って割と頻繁に来るんですね。だから例えば1本走らせなくても、実はそんな1時間待つとか、そういうことは多分発生しないって分かっているから、運転を見合わせていく電車っていうのも作るんだと思います。あと同じ放送で、今度別の何々線につき、南武線っていう電車があります。それについては平常通りの運転ですって言うと思うので、ちょっと聞いてください。南武線につきましては、平常通りの運転を行っております。現在、南武線は平常通り運転をいたしております。はい。ということですね。なんで自分が乗ってるのが何線なのかっていうのが大事ですね。で、私が乗っていたのは中央線の特急でした。だから、例えば南武線とか青梅線っていうのが出てきたんですけど、それらは実は私には関係ない情報なので、聞く必要がないものなんです。
ただ、ここから別の、例えば南武線に乗り換える予定だとしたら、平常通りの運転だから、はあ、よかったって思ったと思うし、青梅線に乗ろうと思ってた人は、はあ、なんかちょっと大変そうだなっていうふうになるわけです。だから、電車に乗るときは、自分が何線に乗るのか、で、乗り換えでは何線に乗り換えるのか、それをちゃんと、最初に調べておくといいと思います。日本語で分かっておくといいと思います。じゃあ、次の放送を聞きましょう。次の放送は、さっきの駅を出た後で、多分録音だろうと思われる放送です。お客様にお知らせいたします。ただいま、お茶の水駅付近で車両点検のため速度を落として走行中です。May I have your attention, please? Our train is going slowly because of technical problems near Ochanomizu. 今のは多分録音なんで英語が入っていました。でも英語が入ったのは本当にこのアナウンスだけでした。この後ももう日本語だけのアナウンスです。じゃあまた次のアナウンスを聞きますね。次のアナウンスは止まる予定じゃない場所で止まっている、時のアナウンスです。で、ドアが開いて乗り降りできるわけじゃなく、ただ駅に止まっている状態です。遅れましてご不便をおかけいたしております。現在電車は豊田駅に停車しております。こちらの水駅での車両点検の影響で東京高尾間の各列車にて大幅な遅れをもちまして運転を行っております。急遽の汽車変更の折り返しの変更等が発生しておりますために、現在各駅で列車の運転を見合わせる状態でございます。高尾までの各駅で現在列車の各駅での停車が発生している模様です。高尾を過ぎますと、遅れは解消に見込まれると思われます。なお、車両点検につきましては、もうなく招致が終わりとの情報が入っております。お急ぎのところご不便をおかけいたしまして申し訳ございません。次は八王子に止まります。到着のお客様は少々お待ちください。はい。ということで、前の電車とかがもう詰まっているんで、ここで時間調整のために止まってますっていうことでしたね。で、今大事なこと言ってたのが、高尾を過ぎますと遅れは解消が見込まれると思われますって言ってました。ちょっとすごく聞き取りにくかったんですけど、で、遅れが解消するっていうのは、遅れがなくなるってことです。で、見込まれるっていうのは、そういうふうに予測できるっていうことです。だから、高尾を過ぎれば、多分、遅れを取り戻せるっていうか、遅れずに行けると思いますって言ってるんだと思います。だから、高尾まではこうやってちょっとノロノロ止まったりしながら行くと思いますが、高尾を過ぎれば、遅れはなくなりますよ。なくなると思いますよって言ってました。次のアナウンスは八王子を出た後のアナウンスです。次は甲府に停車いたします。大変お待たせいたしました。お茶の水駅での車両点検の影響で東京高尾間の快速電車各列車に運転見合わせや帰宅変更等が発生しました影響で速報として運転を行いました。その影響で現在18分ほど遅れまして八王子駅を発車いたしております。ただいま18分ほど遅れておしております。このまま遅れてまいりますと、次の甲府には同じく18分ほど遅れまして、11時45分頃の到着を見込んでおります。甲府駅の到着、このまま遅れてまいりますと、11時45分頃の到着を見込んでおります。なお、今後の運転状況で、到着時間が前後することが遅いと思われます。時間が変更されました際は、再度放送にお知らせをいたします。またこの先、本日中駅の影響で、急遽の臨時の旅行等が発生する場合もございますので、ご了承ください。はい。
そう、今のでは、次は甲府に着きますって言いましたね。私はこれを聞いてすごく安心しました。あ、大丈夫だ、止まらないんだって。これを聞くまで私本当にまだ分かってなかったんですよね。甲府まで本当に行くのかなって。ね、そこまで心配することなかったんだと思います。で、あと途中で、徐行っていう言葉が出てきました。徐行っていうのは、ゆっくり行くことです。よく徐行運転って言ったりしますが、徐行運転っていうのは、ゆっくり運転することです。だから、もし雪が降って積もってるところがあったら、徐行運転する可能性がありますって言っていました。最後はもういよいよ甲府に着く時のアナウンスです。で、今度は、乗り換えのアナウンスをします。ですね、甲府から静岡の方に行きたいとき、身延線という電車に乗ります。で、身延線の数も少ないし、新宿とか東京から来るこの特急の数も少ないので、普通は時間をちゃんと合わせてます。特急が着いた5分後に身延線が出るとか、そういう感じで接続がちゃんとされるようにできています。この接続っていう言葉を使います。乗り換えがスムーズに行くのが接続ですね。だから例えば特急が着いて1分後に身延線が出ちゃうとかだともう乗れないじゃないですか。そんな1分で乗り換えはできない。でも例えば5分じゃ短いのかな。もし10分ぐらいあってちゃんと乗り換えの時間を取って出発するようにしてあるのが普通なんですね。そういう接続をちゃんと考えた時刻表になってます。で、それがね、実はうまくいってないっていう放送、これからアナウンスが入ります。で、接続の要請をしたんだけど返事がないみたいなことを言うので、ちょっと聞いてみましょう。最初に甲府に何分に着くというようなことを言ってから、そういう接続の話があります。このままの遅れで参りますと、次の甲府には11時48分頃、あと6分から7分ほどで到着をいたします。ご利用のお客様、お支度をしましてお待ちください。このままの遅れで参りますと、次の甲府には11時47分から48分頃に到着をいたします。堀口は左側1番線に到着いたします。身延線お乗り換えのお客様にご案内いたします。現在この電車が遅れて運転をしておりますため、甲府駅での身延線の列車につきましては接続の要請をしておりますが、まだ返答が出ておりません。甲府から身延線にお乗り換えのお客様、現在のところ乗り換えの確認を行っておりますが、返答が返ってきておりません。ご参考までに11時36分発の上ヶ沢口行き4番線の後は12時11分発の富士行き5番線からの発車でございます。11時36分発の電車、接オーバーしない場合は5番線から12時10分の富士行きとなりますので、改めてご承知おきください。はい、ということです。なので、接続しない場合は何分の富士行きがございますっていうようなアナウンスをしてくれていました。で、これ、ちょっとどういうことかっていうと、この JR の中央線とその JR の身延線、同じ JR なんですけど、多分会社が違うんですね。中央線の方は JR 東日本。で、身延線は JR 東海なんです。だから違う会社なので、接続の要請をする、接続してください。つまり、身延線の出発時間を遅らせてくださいみたいなことを言ったんだと思います。でも返事がない。多分、身延線は身延線で、そこを遅らせてしまうと、その先とか、他の時間のものとの、あれがめんどくさくなるんだと思うんですよね。だから、いろいろ考えているうちに返事ができていないとか、そんなことだと思います。なので、接続しなかった時は、こちら、何時の何々行きがありますって言ってましたね。はい。こんな感じで、電車が遅れると、もうあとはアナウンス頼りになります。なんか書いて貼り出すってこともないんですね。
だから本当に自分の耳が頼りになります。だからもしわからない場合は周りの人に聞いたらいいと思います。あと特急とかだとこう食べ物とか飲み物を売る人がいたりします。今回もいたんですけど、その人に質問してる人もいました。そしたらその人が英語で答えてたので、困った時は周りの人に聞いたらいいと思います。で、周りの人もね、やっぱよく分かってないことがあると思うんですけど、少なくとも自分でどうしよう分からないって思ってるよりは、周りの人に、すいません、どこどこに行きたいんですけど、ここまで電車は行きますかとか、聞けばいいと思います。で、そしたら、今遅れてるけど行きますよって、そういうふうに教えてくれると思います。今回は私は本当にびっくりしました。で、なんか本当にいろいろあったなとか思ったんですけど、よく考えたら、これぐらいのことをいろいろあったなのうちに入れない方がいいんじゃないかっていう気もしました。これは言ってみれば単に電車が止まった。新宿にもう一泊しないといけなかっただけの話じゃないですか。なんか大怪我をしたとか、大変なことがあったわけじゃない。ちょっと疲れた。あとちょっとお金が余分に飛んでいった。それぐらいなことなわけです。だから、もう少し自分のストレスに対する、耐性、ストレス耐性とか、ストレスに対する自分のキャパを大きくして、こんなことあったけど大したことないよねって言える人間になりたいなって思いました。でもとにかく無事に帰ってこれて本当に良かったです。で、甲府に帰ってきたらそんなに雪は降ってなかったんですけど、でも結構やっぱ10センチぐらいは積もってました。で、ただもうだいぶ昼間の気温が高くなって、日向は溶けてるところも多かったです。で、夫が雪かきをしてくれてあったので、うちの周りも割と本当に綺麗に溶けてて、今朝も危なくなかったです。雪は残ってます。いい経験になりました。では、メンバーシップに入ってくださっている方のお名前を言います。エドモさん、デブさん、アルビレオさん、デルタさん、レイドさん、キムヨンマンさん、ベンジャミンさん、コウ・エイケイさん、ニヌア・イシルメさん、チチさん、シン・ガンキルさん、ジム・ハバートさん、ジュン・チャンジョンさん、ジョアンナ・ピー・アビーさん、ウンメシュ・ガーテさん、ナグワ・アブデル・モッタレブさん、アップルパイさん、ガール・アブロードさん、パッキオクさん、チャンドルさん、クリスティーナさん、オー・ウェンハオさん、ジュンファリーさん、BB ガンメイクピースさん、4億キムさん、チャールトン・ローさん、グエン・トゥアン・アインさん、ジョ・ミンジェさん、チャン・ジテさん、ビッグガスさん、カンチョさん、リン・シェンシュンさん、キム・カンソクさん、コーダー XYL さん、リョウ・スイエさん、フー・カイジュンさん、ジュールド・オーデさん、キャサリン・岡本さん、アーダーさん、イェンイェン・チェンさん、グオ・スーシェンさん、アン・リリさん、ジョン・リンさん、レイラ・ダラスさん、アンビカ・ウプレティさん、ホア・グエンさん、BC・ユンさん、メンバーシップに入ってくださってありがとうございます。とっても励みになります。まだ入っていない皆さんもよかったらご検討ください。このチャンネル運営が安定します。では、今日も最後まで聞いてくれてありがとうございました。この動画が良かったらぜひ高評価とチャンネル登録、そしてお友達にシェアしていただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。皆さんいい1週間をお過ごしください。新しい